はいどうも、俺僕です。今回はエクバニの実況動画になります。機体はナラティブガンダム視点です。最初に注意書きを掲示してるのでご覧ください。ちなみにゆっくり実況は初めてです。思ってたより簡単に作れるんですね。笑い、地声とゆっくりボイスで、しっくりくる方をこれから使っていこうと思います。それでは早速対戦に入っていきましょう。対戦は全部で4試合、すべてシャッフルの試合になります。はじめの形態では、武装が貧弱で、自衛力にも乏しいので、あまり前に出すぎないよう気をつけましょう。サブ射撃を適当にばらまいておけば良いと思います。痛いんご。右下のゲージが100になったら、NTD モードを発動させましょう。武装が全体的に強化されます。特にサブ射撃と特殊格闘が強いので、積極的にばらまいていきましょう。この状態だと確か降りてくがあったはずです。正になったらまた下がっていきましょう。危ないんを。100になりました。また使っていきましょう。朝のサブ射撃怖いんを。相方の体力がかなり減ってきましたね。至近距離では特殊の船を押し当てましょう。そろそろ前に出るために格闘 CS で完走します。この状態は中近距離で戦いましょう。相方が落ちたので特格で突っ込みます。この特殊格闘がバカ強いです。この特殊格闘を押し当てる機体ですね。格闘 CS で射撃バリアも外れます。特殊格闘格闘派生の伸びが尋常じゃないです。ただ高度がありすぎるとその後の追撃が難しいので気をつけましょう。相方の体力が怪しいので次は最初から完走します。高速ツラインを。綺麗な放物線で草。今のはサブ射撃ですね。見ての通り上下流動が優れています。それでは次の試合行きましょう。相方がコスト3000なので、なおさら先落ちしないよう気をつけましょう。メインはバルバトスの弾に似ていますが、弾数少ないのであまり当てにできません。NTD モードでは少し前に出ましょう。
手射撃のブーメランもバンシーっぽくなってます。相方落ちたので完走して前に出ていきましょう。アメキャンもあります。特殊格闘格闘派生でガンガン主張していきましょう。見られてない時の闇打ちは超強いです。天ミナのミラコロ格闘と似てますね。さすがにここでぶっぱは無茶があった笑い。最後も特殊格闘格闘派生でフィニッシュ。それでは次の試合行きましょう。戦法は基本的に同じです。
被弾を恐れて乾燥しちゃいました、デヘペロ。こうなったら格闘ブンブン丸です。バイルだろうが関係ねえ。溜まったので1日前に吐きましょう。覚醒のタイミングに合わせて攻めでバリアを張ると良いです。特殊格闘格闘派生からの覚醒技コンボ。最後は分割でフィニッシュ。振りまくるの気持ちよいんご。今回の対戦動画は以上になります。自衛が難しいので初心者向けの機体ではないですが、使ってて楽しい機体でした。それではまた別の動画でお会いしましょう。バイナラティブ。